はい、こっちチーム。まあ、お姉さんたちがこう世界一を取ったりしてすごい経験をしている中、まあ、アジア予選敗退ということで本当にサッカー何が起こるかわからないなっていうのを感じてますし、自分たち若手がそれをこう這いくぐれるような力がないから、まあ、まだまだっていうのも感じているので、まあ、本当にこの経験を無駄にしてはいけないなっていうのは感じてます。今までお姉さんたちが築き上げてきたものとかもたくさんある中、こういう出場を逃したっていうことに対してすごく申し訳なく思いますし、本当に悔しいです。そういう状況の中でもああやってたくさんの、お客さんが来てくださって、やっぱそういう人のためにもチームのためにもっていう中で、まあ、みんながしっかり戦えたんじゃないかなっていう。試合前からもう自分たちが五輪に出場できないっていうことは、今結果として分かっていたんですけど、それでも自分たちがアップで外に出る前から、まあ、ロッカーの方にもサポーターの方たちの声援がすごく聞こえていたので、本当に自分たちは、まあ、代表としてしっかりと戦い抜くっていうことは、まあ、全選手が本当に心に、そういう思いを持って戦いました。そうですね、もう今回の大会に関してはもう負けは負けですので、ただ昨日の試合からそれが次のなでしこにとってこう新しいスタートだと思っているので、そういった意味では明日の戦い方だったり戦う姿だったり、そういったのはすごく大事ですし、見に来てくださる方にも何か響くようなそういうプレーが勝ちにこだわる中で、出していけたらいいなと思ってます。